足って言ってる意味が分かった？はい、いただきます。よいしょ。いらない？ねえ、じゃあやめとき。明日ルカの食べる分取っといて、これだけでもこっちよそっとけば。胃薬飲んであるだろ。胃薬、吐き気止め。おはよう。おはよう。おはよう。にーな、おはよう。おはよう。なんでさ、合わせない？おはよう。肉？うん。サイコロステーキ。サイコロステーキ？あともう一個ぐらい。ここは牛を頼むしかない。牛？分かってる。否定されると思ったよ。あ？いや、カシャカシャ。魚だな。あこういうの。こういうの。こっち？ほら、味付けカルビやで。379円やで。じゃあこれいや、買うしかないだろ。はい、以上。そうだよ、以上だよ。買わない。買わない。こっちだとアレルギー出るかもしれんね。こっち。じゃあこれで終わりだよ。やったね。はい。